いんだ。この車、そして重たいんですよね。でも俺のタイヤもそっち置いとけばいいでしょ。なんか違わないか。今日天気いいし、買うよ。早くやんないと。あんな無理やねん。整備費用払った方がいい。まあプロだからね。仕事だから。そうお金取っていいじゃん。そうです。いいですか。